こんな車は嫌だ。オープンカー。手押し式です。もっとオープンカー。見晴らし抜群。もっともっとオープンカー。なんだろこれ。ブルドーザーからの、世紀末カー。改造したみたいな流れだな。カー。オープンカー。何言ってんだ。いやー、世の中には色々な車があるのねー。最後のカラスとか車ですらねー。今回実況するゲームは車が大破するゲームです。どんなゲームだよ。なんて素晴らしいゲームなのかしら、大破するのが。それじゃあ早速大破させよう。おーおー。さあ最初のコースはとっても走りやすそうなこちらのコース。走りづらさナンバーワンだわ。よくこういう道路ってあるわよね。ねえよ見たことねえよ。この調子で一気に曲がるぞ。で全然曲がりきれてねえじゃねえか。ナイスバンジー。45点。こんなん100点満点のぶっ壊れだろ。って、うわあ、引いててんじゃねえか。審査委員長、これは出荷も考慮して55点ですかね。ああ、そうだな。実にいい萌えっぷりだ。ここらでバーベキューなんてどうです。いつ爆発してもおかしくねえ。お次は安全運転に自信があるマリサに運転してもらいましょう。このコースはジャングルの奥地にあるコースです。道路の環境が劣悪なので要注意ですよ。いくらこんなボコボコ道だってスピード出さなきゃ、横転だってしねえし楽勝なんだぜ。おお、微妙なスピードで慎重に走っております。これは非常に微妙ですね。安全運転なんだよ。だいたいな、お前らがいつも飛ばしすぎなんだぜ。そりゃあ最速目指してますから、初耳なんだけど。さあどんどん進んでいきます。ここまで全く問題ないんだぜ。突然横からワニとか出てこないかしら。やめてくれ。ここら辺はそばに海があるから砂が多いな。砂にはまると抜け出せなくなるから要注意だよ。でかいアリ地獄でもいないかしら。どんだけスリルを求めてんだよ。この赤い輪はチェックポイントなんだよな。いいえ、聞くわよ。そうかチェックポイントか。ここのコースだと合計14個のチェックポイントがあるよ。ふっふっふ、悪いがこりゃ楽勝で制覇できそうだぜ。なんだって、忘れてくれ。お次はみんな大好きパトカーで追跡だ。追跡って誰を追跡するんだよ。奥で走ってるトラック止まりなさい止まりなさい。なんだ、スピード違反か。今暇だから私の話し相手になりなさい。そんな理由で止めるなぁ。さすがはパトカー、すごいスピードが出るよ。あっという間に追いつくぜ。そこのトラック何無視してんだ。あ、これちょっとヤバい感じかも。なんで警察が事故を起こしてんだ。あのトラックのせいだー。やっぱお前らのせいだよ。気を取り直してもう一度あのトラックを追いかけるわ。トラックの運転手は何事だと思うだろうな。そこの前を走っているトラック止まりなさい止まりなさい。止まってちょっと背中が痒いから書いてくれ。お前が車止めて自分で書けよ。止まりなさい。そしてランチでも一緒に食べに行きましょう。こんな誘い方があるかー。このスピードでハンドル大きく切ったらぶつかるって学習したから、慎重に慎重に。逮捕ー。だから事故起こしてどうすんだ。続いては超過激、心臓が弱い方は注意ですよ。な、何が過激なんだよ。スタント一切なし、車で崖からバンジーコースよ。帰っていいか。使用する車は特に耐久力もない平凡な車です。せめて頑丈な車にしてくれよ。それじゃあ一気に行って飛ぶわよ。さあどれだけ飛べるのか。じゃあ、マジで飛ぶのかよ。もっともっと助走をつけて。3、2、1、バンジー。うわあ、こいつらマジで飛ばしやがった。なんて綺麗な潰れ方だ。え、この車普通の車じゃなくて世界に10台しかない車。これで世界に9台しかなくなったな。まあまあ、こういうアクシデントはつきものだから。そうね、まあいっか、よくねえ。でも車が大炎上しなくてよかったよ。大したことなかったわ。ボッコボコだろうが。お次はごく普通のサーキットだよ。サーキットにこんな障害物ねえよ。今回の車は大きいからあまりスピードは出ないね。安全運転が一番だ。このまままっすぐ進めうわぁ、思いっきり事故ってんじゃねえか。これは実際に起こりそうな場面だね。あ、どうもこんにちは。どうも。おたくクリスマスに予定入ってます。それが全くですよ。ぷぷ。む、そういうあなたは予定あるんですか。いえ、全く。あっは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 。なにこれ。次はのんびり走ろう、のんびり。ええ、人生走りすぎも良くないものね。これとは別だろ。この車は郵便配達車かな。郵便物を届けに行きましょう。あれ、前に何かねえか。ちょ、うわぁ、トラック。なんでトラックがこっちに突っ込んできたのよ。ザ正面衝突なんだぜ。右側にくぼみがあったからそこに入って。向かってくるトラックを避けたらいいんじゃない。そうね、この霊夢スーパードライバーの腕にかかれば避けることなんて朝飯前よ。ほんとか。二人ともよく見ていなさい。私免許持ってないんだった。論外じゃねえか。まあまあ、そんな時は元気を出して。
崖からジャンピングしようよ。また、目の前が大きな海よ。海に向かってジャーンプ。じゃあ、さっきの崖より絶壁。崖ジャンプはいいわね。高度なテクニックが必要ないから、一番危ねえよ。もう車なのか何なのかわからなくなってるよ。この車借りた車だけどこれくらいなら大丈夫か。ダメだわ。それじゃあ次はジェットコースターをやってみよう。車でジェットコースターをやるやつがいるかー。翼を授けるー。なんでこんなに飛んでばっかなんだよ。最初のステージはデスフォールというステージです。もう名前からして確実にやべえステージじゃねえか。大丈夫よ。逆から読んだらフォールデスなんだから、デスが問題なんだよ。ほら、このステージを見れば大丈夫だって思うでしょ。見るからに危険なステージだってのが分かったぜ。よし、ここに落ちてみましょう。どれだけ深いんだ。ゴー。うわー。深いなんてもんじゃねえ。一体この下に何があるのか。ひー。いけー。落ちろー。あ、そこ見えた。串刺し。あ、バーベキュー始まった。串刺しから焼く手順なんてバーベキューそのものだね。これが車だったなんて信じられねえな。それじゃあ別の穴に落ちてみましょう。それじゃあ出発進行。コンテナー。今度は落とし穴にぎっしりコンテナが詰まっているわね。自分からスクラップになりに行くってどういうことだよ。おっと、早速火がついたー。まるで隕石みたいね。うわー、空から車が降ってきたー。ってなるかー。まだまだ落ちるよ。もうネジ一本くらいになるまで壊れなさい。これでも十分壊れまくってるだろうが。おーおー、地上に落下するぞ。落ちるー。なんだこの鉄板は。元はこんなちゃんとした車でした。綺麗な鉄板に戻ったわね。これが車だったってわかる人そうそういねえぞ。いやー、見事なぶっ壊れ具合でした。それじゃあ今度はあの大きな四角い穴に落ちてみるわよ。おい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 、さっきの落とし穴より全然広いんだが。はっはっはっは、まるで私の心のようだー。一発殴ってもいいか。すごい、なんかトンネルをくぐっているみたいだよ。落ちるー。イエーイ。便利なシュレッダーだぜ。よっしゃー、まだまだ行くわよ。今度は柱地獄だー。本当に車の処刑場みたいだぜ。いけー。あ、引っかかっちゃった。やり直し。今度こそ一番下まで落ちるわよー。なんだそのこだわり。車を壊すことに情熱を注いできて早30年。大嘘だぜ。落とした車は最後まで落とす。それが私の信念だってばよ。なんでナルト入ったのかわからん。この落とし穴はまたしても底抜けだ。ひーやべー。風が強い日のキャンプファイヤー並みに燃えるわね。もう燃えろよ燃えろーよー。車よもう燃えろー。もうがっつり燃えてんだろうが。さあ地面に着いたらどれだけパーツが残っているかしら。このままなら車ってわかるよね。これでも十分わかるわね。すげえな。まだまだこんなもんじゃ終わらないわよ。何のためらいもなく落ちていくんだぜ。何度も飛び込むうちにこれが普通に思えてくるよ。重傷だ。おお、今度は森みたいね。木が優しくキャーッチ。優しさのかけらもねえ。何があるかな。マグマとかマイクラかよ。さあ来い、何でも来い。この車はそう簡単には壊れないぞ。あ、今回そこが水になっている。そこまでひどく壊れなさそうだな。だーいぶ。壊れはしねえけど、使ったら一発アウトだぜ。さあ次行くわよ次。おいまさか次は。コンテナの墓場へレッツゴー。じゃあ、コンテナヤッホー。何がヤッホーなのか全くわからん。あ、地上まで行かないでここで止まっちゃった。まあいいか、こだわりどこ行った。お次は一つだけ隔離された落とし穴があるから入ってみるよ。そんなの絶対ヤバいに決まってるじゃねえか。いやいや、もしかしたらめちゃくちゃ安全な落とし穴かもよ。落とし穴の時点で安全じゃねえだろ。出発進行。さあ中はどうなっているのかしら。お前ら少しは怖がれよ。行くぞー。すごく広いね。うわー、回るー。落ちているはずなのに落ちてないみたいな感じだぜ。落とし穴の無限の可能性を今日知れたわ。今後役に立ちそうもねえけどな。ちなみに車内から見るとこんな感じです。乗ってなくてマジでよかったと思うぜ。あ、木で串刺しになってる。乗ってなくてほんとよかったぜ。今度はちょっと高いところまで登るよ。とんでもねえ坂登ってるぜ。あともう少しよ。登ったと思ったら落ちてるー。坂の形がこんな感じだったのね。ひー、止めてくれー。クルマーがコーロコーロクルマーコロー。じゃあ、金網すり抜けて落とし穴に来たー。結局こうなる。さっきはうまく坂を下れなかったから今度こそうまく下るわよ。おい、さっきの坂よりすげえ長いし高いと思うのは気のせいか。うん、気のせい。気のせいじゃねえんだな。いやー、長い道のりだったわー。これだけ高いところから綺麗に落ちたら爽快感抜群だね。
それじゃあ早速落ちましょうか。待て待て待て、心の準備とか色々あるだろうが。大丈夫よ、超スピードで滑るだけなんだし。それが問題なんだよ。えーや、じゃあ、うぷ主何発信してんだこら。いつかは下るもの、ならば今すぐ下ろうではないか。よ、赤いキツネ。紫だよ。ひぃ、どうなっちまうんだ。これはスキーのジャンプ台と同じね。ってことは、飛ぶー。車が、空高く飛んだわ。そしてマリサの意識も飛んだ。ゲロ基地の車バージョンみたいね。確かにあのカエルも飛びまくるからね。は、何が起こってんだ。絶賛地面に接近中よ。いつまで落ちるんだー。さあどれだけ壊れるか。あ、オープンカーになったわ。オープンになりすぎだろ。別のステージにやってまいりました。おい、道がねえじゃねえか。道なら見えないけどちゃんとあるわよ。ただし、道がないところもあるからちゃんと走れるかどうかは運次第ね。あ、ちょうど道があるところだ。巨大滑り台じゃねえか。ちゃんと滑れるかどうかは運転テクニックで決まるわよ。大丈夫、このまま行けー。行くなー。この勢いで一回転よ。おーおー、綺麗に決まったー。どうなってんだ。前方が綺麗にぐしゃっていったわね。霊夢ちゃんセレクト、決定的瞬間詰め合わせ。はい、いかがでしたか。ぐっちゃぐちゃに潰れてたんだぜ。ガソリンのタンクがすごい頑丈で爆破してくれなかったね。そうなのよ、ヤギ基地だったら頭突きしただけで大爆発するのにね。かっこいいスポーツカーもペシャンコにしちまうなんて恐ろしいぜ。皆さんもこの車ベッコベコにしてほしいなーっていうのがあったら、このカークラッシャー霊夢にお任せよ。あ、上から落とした白い車が燃えてる。こんなことする悪役いるよな。ということで DMNG ドライブでした。さあもっともっとぶっ壊しまくるわよ。もう勘弁してくれー。最初は車でスキージャンプをしたいと思います。え、車でスキージャンプって最高ね。最悪だよ。最初から超加速で行くよ。車が壊れねえわけがねえ。いけー、世界新記録よ。ひー、めちゃくちゃ下るじゃねえか。大丈夫大丈夫、大したことないから。これのどこが大したことねえんだ。さあどんどんスピードが上がっていくわよ。どやー、車よ、吹っ飛べー。車に一体何の恨みがあるんだ。はっはっはっは、こりゃいい気分ね。世界新記録達成よ。これやってんの私たちだけだからな。いやー、すごいスリル満点だったね。こんなスケールの大きいスキージャンプ初めて見たわよ。もっと壊れるのかと思ったらプールのおかげでそんなに壊れなかったぜ。それじゃあ次のステージに進むよ。続いては車のサーカス会場です。車のサーカス会場だって。車のサーカス会場ってどういうこと？車で火の輪くぐりや大回転をするんだ。サーカス以前の問題じゃねえか。これはウォーミングアップ。ウォーミングアップで車ボッコボコにするやつがいるかよ。それじゃあ気を取り直して。まずは大回転に挑戦しましょうよ。そうだね、火の輪くぐりよりかは簡単だしね。大回転って車が一回転するんだろ。そりゃあそうよ。うぷ主が一回転してもしょうがないじゃない。それもそうだな。ちょっとちょっと。それじゃあ行くわよ。助走は。あ、忘れてた。今度はしっかり助走つけていくよ。これなら確実にいけるわ。ちょ、おい。ファイアー。あ、火の輪くぐりに行ってた。でも今の火の輪くぐり結構惜しかったわよね。うんうん、あともう少しでくぐれたよね。もっと助走つけましょう。オッケー。すいません、真面目にやります。まったく、頼むわよ。お前もだよ。ルートもバッチリ、あとはスピードだけだ。こりゃ車が悪いわ。なるべく速そうな車に変えよう。そうね、スピードが出ればクルンと回ったり火の輪もくぐれるだろうしね。操縦者のテクニックが第一だろ。あ、こういうスポーツカーみたいなのはどうかな。これならきっと成功するわよ。どうなるかわからんが、これで挑戦してみたらいいぜ。よし、この車に決定だ。おい、ここどこだ。多分異次元に飛ばされた。このゲームでこんなことになったの初めてだぜ。まさか異次元への扉がこんなところにあったなんてね。本当にこれどうなっているんだろう。あ、コースらしきものがあんなところにあるぜ。やっぱり飛ばされたのよ。
さっきの車とは違うんだけど別の車になんとかチェンジできたよ。あら、この車も速そうね。すげえクリスマスを主張してるけどな。この車で一気に加速して成功させよう。それじゃあ日の輪くぐりからやってみるわよ。絶対この車なら成功する。うぷ主運転操作謝るなよな。はっはっは、私を誰だと思っているんだ。ポンコツギツネ。いっけい、スーパーレイム号、いつからお前の車になったんだ。やったー。スーパーレイム号、日の輪くぐり成功だよ。これどう見ても失敗じゃねえか。マリサ、くぐることが大事なのよ。いやー、感動したよ。再起不能だぜ。それじゃあ今度は大回転に挑戦してみよう。大回転よりも難しい日の輪くぐりを成功したんだから、大回転なんて簡単にクリアしちゃうわよ。思ったんだけど、これってポジションをうまく取るのが難しいよな。そうだね、ちゃんとした位置にいないと途中で落っこちるからね。だから最初の位置取りを慎重に、丁寧にやることが重要ね。よし、このまま直進するぞ。どうだ。おーおー。うわー、惜しい。もうこれ成功ってことで。いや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 。それじゃあお次は大ジャンプをするよ。大ジャンプ。次はマリサに文句言われないようにするから。おお、カースタントみたいだぜ。一発で成功。ってひがー。しょうがないわよ、日の輪をくぐったんだし。ただ大ジャンプしただけだろうが。回って消火だ消火。回ったって火が消えるわけねえだろうが。真っ白で見えないわよ。誰かー、水か何かかけてください。こりゃ爆発するまで時間の問題だぜ。まさか大ジャンプしただけで車が爆発するなんてね。あれ、うぷ主はどこ行ったんだ。さっきの爆発で伸びてるわよ。じゃあそのうち復活するな。で、今度は何のステージ走ってんだ。重力無視、永遠に走り続けられるコースよ。ドーム型になってるからぐるぐる回ってんのか。スピードを出せばものすごい速さで回ることができるわよ。ハムスターの滑車みてぇだな。ん、ここは。ああ。え。とことんついてなーい。このゲームは、以前に実況したターボディスマウントみたいな感じです。ああ、あの人間の臓器が飛び出るゲームね。飛び出ません。車をよりぐちゃぐちゃに壊した方がスコアが高くなるってゲームだよな。そう、このゲームもぶっ壊れ度が高いとスコアが高くなるんだ。壊しまくってストレス解消だね。おお、高く飛んだ。車もろすぎだろ。いけえ、バラバラだ。タラタッタ。タラタッタ、クール、クール、クール、タラタッタ、クール。吹っ飛ぶのもいいけど粉々にしたいな。相当ストレス溜まってんな。そんな時にはとってもいいものがありますよ。え、なになに。まあまあ見てて。おお、このシュレッダーいいね。じいさんの足がとんでもねえことになってるぜ。じいさんは砕く価値もないと思われて放り出されたんだよ。え、ケツ。ジジイド M かよ。お次は見ての通り、爆弾畑を走っていただきます。面白いくらいに爆弾だってわかるな。あ。うわー、洋服が焦げちゃった。洋服なんてどうだっていいだろ。あちゃー、向こうまで爆発が広がっちゃったよ。このおっさんのせいなんだぜ。あ、寝ちゃったよ。起きろごらー。お次はショッピングカート少年、マイケルに走ってもらいましょう。後ろに下がりマイケル。ちょ、そのまま下がったら爆弾が。ファイアー。大成功。何言ってんだこいつ。マイケル、今度は落ちないように気をつけてね。もちろんだ、ジョン。いやもうこいつらいや。飛びマイケル。すごいジャンプだ。まさか飛び込んだ先が便器だったなんて。しかも半端なくでかい便器な。でもマイケル嬉しそうだし、問題ない問題ない。流されマイケル。わしは田中とね、1306歳。不死身かな。ちょ、おばあさんがこんなことやって大丈夫なの。これこそ、わしはピチピチのギャルじゃ。無理がある。うわぁ、年寄りが何やっとんじゃ。自分で飛んだんでしょうが。ほげぇ。今、わしどうなってる。
レゴブロックに埋もれてます。レゴブロックじゃなくてレンガだろ。お次は何の変哲もないステージです。何の変哲もないわけがねえ。あ、巨大ミキサーがある。スムージーでも作るのかな。作らねえだろうな。やっくん、スムージー。あ、これ自分がスムージーになるやつだ。え、自分がスムージーに。美味しくできるかな。に、人間スムージーマジ怖え。は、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 僕はレモン味のスムージーさ。当人はアホみたいに喜んでるぜ。あ、自分もスムージーになってみたいって方は僕までお声かけください。さあ、お次のコースをジジイに走っていただきましょう。爆弾が見えるんだが。え、行き止まりだよ。さすがジジイ、貫禄たっぷりの大ジャンプを見せてくれました。トメさんも負けてないよ。若いもんには負けない。うわぁ、トメさーん、一刺激的じゃったかのー。ちょっとなんてもんじゃねえよ。どいつもこいつも。みなさん、またまた大ジャンプを披露します。なんでこのジジイ毎回こんなに飛ぶんだよ。ただ飛ぶだけじゃなくて一本。おい、目の前に壁があるんだけど。ああ、ジジイにしたらこんな壁なんてことないですよ。キャッハー、思いっきり飛ばすぜ。思いっきりぶつかってんじゃねえか。ジジイはそんなに運転が上手ではありません。ああ、知ってた。さあ壁に向かってレッツゴー。飛ばないジジイはただのジジイ。ジジイは緊急脱出の達人です。誇れるのか。うわぁ、ちょっとサクッと刺さった。うわぁ、ちょっとどころじゃねえ。ジジイはプラスチックでできているので平気です。プラモかよ。みんなは真似しないでね。しねえわ。わしゃ負けんぞ。トメさんはとても負けず嫌いです。おお、いい飛びっぷりだ。ポーズも素晴らしい。あら、わしの車は吹っ飛んでいったぜ。きゃあ、なにこれ。ジジイの刺さり方よりもトメさんの方がすごいね。これが本当の Y 字バランスだね。じいさんばあさんに負けるもんか。おっと、ここでマイケルも参戦だ。背番号21は伊達じゃない。21ってすごいのか。マイケル、いつにも増して気合が入っているようです。僕はより高く、美しく、芸術的に飛ぶよ。こいつちょっと自分で飛んでるぜ。しかもかなり高く飛んでますよ。あーあれー、こりゃトメさんが優勝だな。ぐは。ロブロックスにも車大破ゲームがあるんだね。うん、今まで一度も遊んだことがないからワクワクするよ。このゲームにはルールとかはないの？一応ルールはあるよ。ルールはとっても単純。とにかく車を壊しまくってお金とパーツを稼ぐ、以上。え、車を壊すことでお金がもらえるのか。うん、壊せば壊すほどお金がもらえるよ。なるほど、解体屋として車を破壊しまくれってことなのね。それではまず最初は車をカッチカチにしちゃいたいと思います。うわぁ、何この凄まじい霊気。車が凍ってるだ。やばい、このままじゃ私も凍りついちゃう。車が凍ってバラバラになるって、一体何度なのよ。マイナス60度。そりゃこうなるわ。ああ、姉ちゃんが間に合わなくてバラバラに。まるで一体窒素をかけられたバラみたい。あんたどこから喋ってんのよ。ふっかーつ。さあどんどん車を壊していきましょう。自分がバラバラになっても何もポイントはもらえないので、車から降りてガラス越しに見ていこうと思います。うわ、なんかノコギリの刃がたくさん並んでいるんだけど。まさかこの大量の刃で車を。ふっふっふ、この刃を通過した頃車は一体どんな姿になっているのでしょうか。コンベアーで車がどんどん前に進んでいるわ。ああ、横から切断されてる。もうこの時点でバラバラだよ。最後は綺麗に部品に戻されて焼却炉に行ったわ。どうです、スカッとしませんか。いやいや、まだまだこんなもんじゃスカッとしないわ。うんうん、スカッとまではしないかな。お前らどんだけストレス溜まってんだよ。もうちょっとド派手に壊してほしいわ。了解しました。それではお次はこの壊し方で壊してみましょう。もしかしてレーザーか。おお、レーザー対車。さあどんな壊れ方をするのかしら。スパスパ切れてますよ。こんな簡単に車って切れるものなのね。レーザーの威力がすごすぎる。もっと切り足りないという方にはこちら。何をする気なんだ。まあまあすぐにわかります。なんかワクワクするわね。そろそろ頃合いかな。スイッチオン。包丁で車を切断した。第2弾。真っ二つ。すげえ、真っ二つすげえ。第3弾。世の中には車を真っ二つにしちゃう包丁があったのね。いやいや、そんな包丁が存在してるのはこのゲームだけだろ。まだまだ壊しますよ。お次は定番、針で突き刺し。
これのどこが定番なんだろうか。落とし穴シリーズ第2弾。車視点だから迫力が半端じゃないね。これはシンプルだけどなかなか爽快だったわ。さて問題です。今度はどんな壊し方をするでしょう。粉々になる。壊し方を聞かれてんだよ。プレスされる。さあ果たして正解は。この筒、なんかプレス機っぽいな。霊夢、大正解。横プレスなんてあるんだ。こんな仕掛け、アスレチックにありそうね。見事に車が平べったくなっちゃったよ。ということで皆さん、いかがでしたか。散々ぶっ壊してスッキリしたわ。もっとお金を貯めたらすごい解体ができるみたいだったからぜひ貯めて解放したいね。最後のこれが一番しょぼいな。ぜひ皆さんも遊んでスカッとしてみてくださいね。これは確かにスカッとするな。